カリニャンカリニャンは赤ワイン用ブドウ品種である。マスエロ、ボバレ、グランデ、カリニエナ、サムソーなどという名称でも知られる。スペイン北東部のアラゴン州サラゴサ県カリニエナを原産地とする。12世紀頃にフランスやイタリアなどに持ち込まれ、現在は南北アメリカ、アフリカ大陸の地中海沿岸と南アフリカ、オーストラリアなど、 世界の広い地域で栽培されている。スペインやフランスの通称、南仏と呼ばれる、ラングドックルシオン、プロバンス、ローヌ地方南部等で多く栽培されている。ブドウの中では最も収穫期が遅い、いわゆる、万世種のため、冬の到来が遅い暖かい地方に適しているが、気候の合うところでは、収穫量も多く、栽培しやすい。ワインは、なめし川の香り、 スパイシーな香り、鉄やインクの香りと言われるフレーバーを持っているが、香りはそれほど強くはない。酸味や渋みが強い、いわゆる刺激性の強い風味のワインになるため、奥で認められているところでも、使用量を制限しているところが多い。シラーシュなど、酸味の少ない品種にブレンドされることが多い。ラングドックルシオン地方では、グルナッシュに次いで多く栽培されている。 この品種名を表示したワインは、フランスでも、その他の国でもほとんどないが、バンドペイドックの中に、この品種の古木から収穫されたブドウによる、比較的優れたワインがある。ありがとうございます。